じゃあ薄すぎたんですね。モルタルがあって、その中に紙貼ってあって壁がアスファルトフェルトを使ってました。アスファルトじゃないよ、普通の糖質？黒いやつ。普通のフェルトでしょ、17キロとか S。あ、じゃあまあアスファルトフェルトです。それがあって、糖質使ってるとその裏がボコボコで何もないので、何もない。下地板がもう腐って落ちちゃった。そうだ、ベニヤみたいなもん